そこを調査された俺の末路。嫁の実家とアホ更新所が結婚そのものを破壊しようとして絶縁になった。もう10年前の話だが、結婚に際して嫁にも内緒で更新所に俺の素行調査をした。しかもその更新所が低能でアホすぎた。更新所の調査結果は、新郎は大卒は間違いないが留年している。新郎は数千万円の借金がある。新郎は年収に嘘を言っている。新郎は仕事をしているというが、ここ数ヶ月仕事に行っていない。新郎の貯金額は年収に対して極端に少なく、浪費癖があるようだ。新郎は日本国籍ではないのを偽装している。などなど、それを鵜呑みにした嫁の実家は、嘘をついたと婚約の破談と慰謝料の請求をしてきやがった。新郎は大卒は間違いないが留年している。職業バレするが特殊な仕事で、大学は4年半必要。現役合格、留年なし。てか、大学名が分かったんなら大学のシステムを見ろや、ハゲ。新郎は数千万円の借金がある。超低金利なので不動産投資をしていた。もちろん投資収入は返済額より大きい。確かに借金といえば借金だが、新郎は年収に嘘を言っている。上の不動産投資の関係で確定申告に経費計上した分、年収は当然下がる。ただし会社給与は伝えたまんまなんだが、新郎は仕事しているというが、ここ数ヶ月仕事に行っていない。仕事の関係で9ヶ月ほど勤務した後、3ヶ月の自宅待機休暇。当然その間も給与は出る。普通の人からしたら変だが、そういうシステムなんだから。これも職業から少し調べたらわかるだろ、ボケ。新郎の貯金額は年収に対して極端に少なく、浪費癖があるようだ。金利が低い銀行に預けるぐらいならと、現金はあまり持たず、不動産と投資信託、株に投入。どうやって銀行口座の貯金額を調べたか知らないが、そこまでやんなら資産内容も見ろや、カス。新郎は日本国籍ではないのを偽装している。ぶっちゃけ仕事は船乗り。最近の船は日本国籍ではないので、パナマやリベリアの船員手帳なんざ今時の船員なら誰でも持ってるわ、カス。とお粗末な調査結果。またこの更新所というのがくせ者で、登米のいとこだかはとこだかというやつ。一応事務所も抱えているらしいが、万年赤字の趣味の延長を少し出たぐらいの無能。一族価格で安くするだかなんとか言って俺の素行調査を受けたらしいが、調査屋なら調査屋らしく淡々と結果のみ報告しろ、アホ。お前の予断を勝手に伝えるな。アホの浅い知識で勝
手につけた判断はすべて間違ってんだよハゲ。そんなこんなですべて説明が終わると、予断が間違っていたのか気に入らない興信所のおっさん登場で、こちらを一方的に罵り始める。最後には、船乗りなんだから海外に女作りまくってるとまで罵られた。それはお前の中のイメージと偏見であって、お前はそれを見たのかと。婚約破談まで持ち出した義理実家てかトメは収まりがつかずに、私の気に入らない縁談は認めないから破談だから慰謝料払えと、ほんまにアホかおばはん。最終的に嫁さんと新郎新族新郎新婦友人で結婚式を強行し、二男三女の大所帯まで家族が膨れ上がった。ウトは3番目が生まれたあたりで、朝起きると玄関前に土下座という強行手段で絶縁は解除されたが、トメはそのまま10年ほど顔を見ていない。まあそこを調査をする気持ちはわかるが、せめてちゃんとしたとこに依頼しろ。あと間違えたと思ったら素直に謝れ。それができないやつはそのまま寂しく一人で地獄に落ちていけ。おしまい。人妻まゆこの修羅場でうふふチャンネルいかがでしたか？ご視聴ありがとうございました。もしよろしかったらチャンネル登録をお願いします。またぜひ遊びに来てくださいね。まゆこでした。